おぎやはぎの愛車遍歴。名車がありますね。いやすごいよ、すごい。プリンス&スカイラインミュージアムをアンコール放送。このガラス難しいよ作るの。ゲストは日産 GTR の元開発主幹水野和俊さん。いいもの、いいものだよ、いいもの。すげえ、顔をちゃんと見てなかった。すげえ。この羊の皮をかぶった狼、春産後の GTR まで続く車作りのポリシーになって、ものすごい原動力になって、これミスター GTR がエンジニア目線で日本の名車を語り尽くす。さらにスカイラインを語る上で外せない箱スカへの見解は。実はこれ八頭身美人なのよ。100年経ったってこの車かっこいいって言われると思う。作った時にはそれ考えて作ってるんですか。桜井さんに聞いてみないと分かんない。分かんない。5月25日土曜夜9時放送。